3人とも待っていたぞ。中忍試験の準備は整っているか？お前たちならできるはずだ。精一杯やってこい。それではこれより中忍試験第一次試験を始めます。下忍の皆さんには10個の問題を出題します。皆さんはこれだと思う正解を選択していってください。すべての問題をクリアすれば一次試験合格です。よし、やってやる。それでは第一次試験開始。確かこの答えは、これは簡単だってばさ。問題かよ。この問題、歴史の問題じゃねえぞ。よっしゃ、俺にかかれば楽勝だってばさ。よくやったぞ、お前たち。筆記試験くらいわけないってばさ。よしよし、その息だ。さて、次は二次試験だが、実は開始まで時間がある。じゃあ、少し休憩できるんですね。休憩でも、次の準備でもよし。とにかく試験に挑む覚悟が固まったら、俺に声をかけろ。そろそろ二次試験が始まる。覚悟は固まったか？お前たちならできるはずだ。精一杯やってこい。中忍試験第二次試験は旗取り。この葉隠れの里全域を使って各所に設置された旗を集める試験よ。
制限時間内に規定数集められれば合格。集められなければ不合格。それじゃあ開始。ガンガン集めるってばさ。サラダちゃんとやってるか。やってるよ。っていうか仲間を疑う暇あったら足を動かしなさい。足を。分かってるってばさ。この旗を回収していけばいいんだな。分かってると思うけど時間が勝負よ。この二次試験。そういえばゴールデンフラッグというものがあるらしいね。手に入ればかなりの加点がされるらしいけど、そっちに気を散らしすぎて結局手に入らなかったらただの時間の無駄だし、だから基本は普通のやつを集めることに集中して余裕があればそれも狙うっていきましょう。だね。ゴールデンフラッグ設置。いい？ゴールデンフラッグの出現は制限時間ありよ。制限時間をオーバーすると消えちゃうから注意しなさい。ちなみにゴールデンフラッグの配置場所については4つのヒントを渡すわ。その4つのヒントをもとに素早くフラッグを手に入れなさい。そっちの調子はどうなのよ、ボルト。そりゃ愚問だな。バッチリに決まってんじゃんか。はあ、ならいいけど最後まで油断すんじゃないわよ。ゴールデンフラッグのありかを示すヒントを送るわよ。おいサラダ、そっちの調子はどうだ。なんだ、どうかしたのか。ゴールデンフラッグ手に入れたのよ。これでかなり楽になるはず。マジかよ、やるじゃんサラダ。ヒントをもとに迅速にフラッグを手に入れてみなさい。まだまだ集めるってばさ。ミツキ、そっちはどうだ。まあまあかな。そっちはバッチリ順調。さすがはボルトだね。次のおかげはやっぱり君が。おかげになるのは私。サラダ、こんな時でもツッコミありがとう。ゴールデンフラッグのヒントを送るわね。時間切れね。ゴールデンフラッグを回収するわ。いい感じ、いい感じ。やったな、お前たち。俺らにかかれば当然だってばさ。次はいよいよ第三次試験ね。五賭けが観覧される中で一対一の手合わせが行われるんですよね。その通り。つまりお前たちの一挙手一投足に任界中が注目するってわけだ。ついにここまで来たね、ボルト。ああ。とりあえず、二次試験までご苦労だった。三次試験は日を改めて行われる。各自、今日はゆっくりと休むように。はい。当日は里の外にある試験会場の前で集合だ。遅刻するなよ。
特にボルト。わ、わってるよ。さて、お手並み拝見。今回はお疲れ様。ただいま。おかえりなさい。あなたが新しい時代の先頭に立つんです。科学忍具を使って次世代の忍びってやつをみんなに教えてあげるんですよ。誰？父ちゃん。二次試験通ったらしいな。うん。よくやったな。次も頑張れよ。じゃあな。それだけ言いに、わざわざ。大事なことだろ、これって。なんだよ。本当に、それだけのために。おやじ。じゃあ行ってくるってばさ。頑張ってね、お兄ちゃん。後で応援に行くからね。おう。いよいよだな。よし。
遅刻じゃないのね、今日は。この日に遅刻するほどバカじゃねえよ。ボルトが待ちに待った日だもんね。ああ、やってやるってばさ。物おじはしてないようだな。これからは1対1の純粋な勝負となる。お前たちがどこまでいけるかしっかり見せてもらうからな、これ。はい。もう知っていると思いますが、三次試験は個人戦です。手の内を知っているチームメイトとも戦うことになるでしょう。ですが、その状況すら打破する力、それをここで示してください。ではこれより10人選抜試験第3次試験を始めます。木ノ葉学園渦巻ボルト、はい、雲学園ユルイ、ウエス。それでは一回戦はじめ。木ノ葉の忍びとかしょぼしょぼだろ。俺が全員ダジっちゃうよ。あ、ダジっちゃう。一網ダジってことだよ。よいしょ。ダセんだよ。何でも省略してんじゃねえ。爆発するだよ。怖いんだよ。サスケのおっちゃんとの修行を乗り越えたんだ。こんな奴に負けるわけね。水井あれが死ぬ。水井結構やるじゃん。てめえもな。まあ、最終的に勝つのは俺だけど。やってやる。父ちゃんが見てくれる。勝負あり。まだまだ止まれねえ。しっかり見せてやるんだってばさ。悪い、俺の方が雲隠れの忍びをダジっちゃいそうだな。チャライだっけ。ゆるいだ。
勝者、この葉学で渦巻きボルト。それでは次の試合を始めます。対戦者マヤ。おいボルト、どうした？試験は終わってないってのに。いや、ちょっと息抜きしようと思ってさ。そうか、まあ確かに試合は緊張するからな。だがのんびりしすぎるなよ。わかってるってばさ。休憩はもういいのか？次の対戦相手は鹿丸さんのご子息、奈良鹿大だ。同じ木の葉隠れの忍びである以上、あいつはお前の手の内を知っている。気をつけていけよ。あ、ではこれより中忍選抜試験第7回戦を始めます。この葉隠れ渦巻きボルト。おう。同じくこの葉隠れ奈良鹿大。両者準備はいいですね。それでは始め。面倒くさがりのお前がここまで勝ち残るとは思わなかったぜ。中忍になれなきゃなれねえでいいけど、サボると母ちゃんと怒るんだよ。何もいいんだよ。当たられて影縛りの術。水か。何もいいんだよ。相変わらずバトルになると強いな。やっぱ親が親だ。ミスミスしてやる。やっかみでやつればはさ。間違いねえな。違和感あるんだよな。ちょろいぜ。
ちゃん、俺の強さにびっくりしただろ。まいった、ギブアップ。よっしゃ、勝者この葉隠れ渦巻きボルト。やったやった、ってばさ。次もバッチリ勝ってみせるってばさ。どういうことだ。これはこの試験では使用禁止のはずだ。リー、渦巻きボルトは失格だ。勝者は奈良歯科大と訂正してくれ。渦巻きボルト、使用禁止リングの違反により失格。お前は忍者失格だ。行くぞ、今は試験中、説教は後だ。後で説教。父ちゃんに本当にそんな時間があんのかよ。ちゃんと説教されてたら今こんな状況にはなってねえってばさ。そうなんですよ。片付け。ボルト君が優勝できなくて、私も誠に残念ですよ、七代目。本当は優勝してから発表しようと思っていたんですが。お集まりの皆様、このボルト君が使っていた科学忍具、失格にはなりましたが、ここまで彼を導いたのは間違いなく科学忍具あってのもの。片付け。そこで五影様、田里の皆々様にこの素晴らしい科学忍具の逃げろ。大丈夫か。一人。てめえら何者だ。でかいやつが大筒木錦式、そしてもう一人が大筒木桃式だ。巻物の暗号が解けたのか。ああ、ついさっきな。奴らについても記されてあった。
狙いは分散したチャクラのみ、つまりお前の中の美獣。カグヤが残した巻物には奴らがチャクラの実を奪いに来ることが記されていた。カグヤが白舌の兵を集めていたのもそれに対応するため。カグヤといい、その実をどうするんだ。タンを錬成するらしい。さよう、これさえあれば不老長寿、怪力乱心、思うがまま。睨みつけておるは下等生物の分際で。どうなさいます。衣を汚したくはなかったが、まあいい。たまには体を動かすのも悪くない。喜べ下等生物ども、我の手により葬られることをな。サスケ。ああ。カグヤの城でお前を襲った奴があいつだぞ。戦闘力がかなりのものだ。あかんねん。俺とサスケ相手にここまで、とんでもねえ奴らだ。粘りますな。うん。ならばこうしよう。どうせこの苗床きれいに整え直さねばならんか。狐、お前は死ぬなよ。
サスケ、あとを頼む。わかった。行くぞ。守ってねえだろうな。いざなると。ボルトン。よかった。気がついたのね。ここは？君の家だよ。俺の。ひまわりと母ちゃん、みんな！ボルトンのお母さんとひまちゃんは病院で治療を受けてる。七代目はみんなを守って、奴らに連れて行かれたよ。ボルト！なんで俺の父ちゃんがおかげなんだよ。一日中机の前で偉そうにしてるだけだろ。誰でもいいじゃねえか。父ちゃんがガキの頃はおかげのじいちゃんはこの世にもういなかったって言うじゃん。そしたら親子のこの楽しい状況も知らずに済んでたんじゃねえのかな。父ちゃんのダッセー時代とは違うんだよ。ダッセーな。俺、その通りだな。お前は今回の試験で皆に軽蔑された。額当ても取り上げられ、今や忍びですらない。さらに妹は泣き、母は怪我を負い、父はいなくなった。慕ってくれる妹と自分を心配してくれる母がいなけりゃ、かつてのナルトと同じ状況だな。で、どうする？
父ちゃんは…父ちゃんは、どうしてきたの？知りたければ、直接ナルトに聞け。え？助けに行くぞ。奴はまだ生きている。なんでサスケのおっちゃんは、こんな俺のこと気にかけてくれんの？お前は、本当は強い忍びだ。俺はナルトに負けたが、お前はあいつに勝る男になれる。どうしてそんなこと言えんだよ。お前はあいつの息子であり、俺の一番弟子だろ。そして何よりお前は、ナルトよりウスラトンカチだ。ウスラトンカチ？それって…負けず嫌いってことだよ。我らを忘れてもらっては困る。おかげをないがしろにしては五影の名が廃る。すげえ、五影だ。まるでかつてのナルトだな。力が入りそうだ。奴らの元へは俺のリンネガンを使って移動する。屋敷の上に移動するぞ。あと少しだけ持たせればいい。無駄だ。行くぞ。焼き尽くす。そのまがまがしい感情をここで撃つ。あの時つけられなかった決着をここでつける。